スカシユリは、ユリカユリ族に属する植物の一種。海岸のサレ基地や崖などに生える多年草。大きさは20センチメートルから60センチメートルとなる。本種は、イニシエより栽培、育種の対象となっており、後輩の母種として使われることが多い。本種と近縁種をスカシユリア族として分類することがある。 肺状の花を上向きにつけることが特徴。本属には、本種スカシュウリのほか、金縁種のエゾスカシュウリ、ヒメユリを含む。輪形は、白色で卵型。茎は直立し、高さ20センチメートルから60センチメートル程度。葉は、傭兵のない筆心型で誤生する。花は、太平洋岩の個体群で7月から8月。 日本海側の個体群で5月から6月。茎の頂に直径10センチメートル程度の赤葛色の斑点を持つ大々色の花をつける。可比変の付け根付近がやや細く、隙間が見えることから、スカしユリの和名がある。金縁種のエゾスカシユリと比較し、花柄やつぼみに綿毛がないこと、全体にやや小型であることで判別される。 日本の中部地方以北の海岸の砂木地や崖、岩場に生育する。固体群が地理的に隔絶されており、地域型として太平洋岸に分布する固体群と日本海岸に分布する固体群に分けられる。太平洋岸の固体群を岩とゆり、日本海岸の固体群を岩ゆりと呼ぶ場合と、栽培品種を透かしゆり、野生種全般を岩とゆりと呼ぶ場合がある。 本種及びその編種は古来より栽培目的、食用目的で採掘され、また鹿などによる食害の影響で個体数が減少を続けている。園芸品種として栽培されるほか、プンに富む林茎を食用とすることがある。ありがとうございます。